ただ、あの、立浪君はね、その、ご自分でもね、その、つなぎっていうか、その、中休みっていうか、その、とにかく預かってくれてん、最初は。巻き込まれてしまったわけです。要するに、立浪君は。だから、その、正式な夫じゃなかったわけ。当時ね。その次元やで。その、うちを巡ってもうぐちゃぐちゃになってたから、一時期預かってくれてん。それが立浪君やねん。だからすぐポイってね、うちのこと捨てはったけどね。だからどっちか言ったらね、あの片岡くんの方が大変やって。で、片岡くんからうちを取り上げようとしたのが清原さんやったけど、次元論やね。で、その片岡くんのシリーズっていうのがね、結局あれやね、天使な小生意気言ってね、金蘭千里のね、先輩のね、何しよう先輩。さすがあれ金蘭千里の先輩ね、あの天使な子生意気の作者西尾先輩ちょっと上かなり近いずっと観察されとってんうちじーってなだからあジュリーのこともね知ってるやろもちろんあのビーピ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 ー千里だからだから、ね、大騒ぎやって。だから出てくるでしょ、アツールみたい。あの、杉田さんシリーズやけど、まあ、いわばね、アツールもね、片岡くんもね、ワンナンもね、全部杉民夫さんシリーズや。似てるでしょ、あの人たち。なんか。で、それは半分でしかないとかで、とか言ってね。半分だけで、半分だけなんですけど、みたいなね。もう半分どこ落としてきたんで、そんな分割もあるんだ、みたいな。そういうシリーズでもあるし。もともと誰やったんや、川山雄三さんやったんかな。釈然とせんでしょ。時々思い出せんねん。あの人らもともとあれやんか、って。清原さんもだからね、杉民夫さんのシリーズやね。同類殺し昔流行ったみたいけど、最近やっと旗と気がついたみたいでね。俺たち同類殺ししてたんじゃねえかって、清原さんがよく言ってあったらしいね、みんなに。みんな集めて。もう同類殺しはやめよう、言うて。だけどね、その、次元論を思い出すときにね、その、あれやりあるでしょ思い出すことキリないでしょどこまで思い出すわけどのぐらい過去次元あるいはどのぐらい細部までキリないやん、そんなあれ。だから、みんなでちょっとずつそれを使って協力し合ったら、パズルのピースみたいに次元情報が集まるんじゃないかみたいな。それバーン。あ、そうそう、OK。 いや、つうか、うちの前にね、